Headbangers Club。 FM 愛知お聞きの皆さん、こんばんは。アウトレイジの丹下真也です。打ち上げ中の、自分へのメッセージです。飲みすぎないように気をつけてね。アシスタントの林文香です。打ち上げ中の私にメッセージです。丹下さんを飲ませすぎないように頑張ってね。さて、今夜も始まりました。メタラーによるメタラー&ノンメタラーのためのメタルオンリーな土曜深夜のメタルな30分。今夜も最後までお付き合いよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。この収録は事前収録なので、今きっと楽しく打ち上げに参加しているだろう自分たちにこうしてメッセージを送らせてもらいました。いや、丹下さん飲みすぎてないといいですね。はい、頑張ります。はい、もうあんまり自信なさげな感じです。全くないです。いや、でも楽しいのが一番ですからね。はい、はい、ここでですね、たくさんのメッセージ届いてるんですが、今日はその中から抜粋して2つご紹介させてもらいます。それではいきますね。ラジオネーム天白のおじいさんからいただきました。すいません、おじいさん。はい、ハンさん、丹下さん、こんばんは。毎週愛聴させていただいています。一つ質問ですが、先週冒頭でハンさんが B 級メタラーだと紹介がありましたが、今はどこまで深くメタラーになれたのでしょうか。ハンさんがアウトレイジのライブの最前列でヘドバンを期待しています。追伸、トラッシュメタル特集をお願いします。天白のおじいさんから。はい、母さん、スラッシュメタル、はい、あ、スラッシュメタル、大変失礼しました。スラッシュメタル、はい、このスラッシュメタルってちょこちょこ丹下さんがお話ししてくださる、そう、あのメタリカとかメガですとかね、早いやつですよね、うん、四天王がいるやつです、スラッシュメタル、ね、ザクザクした音というやつですよね、はい、おー、いや、メッセージでも触れてるんですけれども、この B 級メタラーだと紹介がありましたがってあるんですが、これディレクターさんが、母さん B 級メタラーに昇格かなって言うんですけど、ちょっと自分じゃわからないんですよね、やっぱ初心者なんで。丹下さん的にどのあたりが成長したと思いますか。まあ、メタルの T シャツをね着ても恥ずかしくないっていうところまで来たっていうのは間違いないですね。いや、まだちょっと恥ずかしいですけど、でもまあちょっとずつね成長はしていると思うんですけど、いや、例えばもうちょっと、あ、知識がついたねとか、ライブデビューしたねとか、そういうのはないんですか。まあ、リストバンドですね。リスト、病のついたリストバンドの、そこまでいきましょう。じゃあその病のついたリストバンドをして初めてまた B 級にちゃんと正式ってことですか。まあ、ちょっとランクアップ、ね、ランクアップ、はい。じゃあ次は秒のついたリストバンドをつけようと思います。はい、それでは続いてのお便りです。ラジオネームひろみワッシュバーンさんからいただきました。こんばんは、ラジコで聞いています。ギターをこよなく愛する26歳独身。ハーさんの写真ってどこで見れますか、かっこ笑い。さてリクエストなんですが、メタルといえばやっぱギター。細かいリフに高速早弾き、それが醍醐味だと思います。スーパーギタリスト特集をお願いします。熱いね。リクエストはエクストリームでデカダンスダンスでお願いします。ヒロミワッシュバーンさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱメタルっちゃね、はい、もうビュビュビュとか、ビュビュビュ、もういろんな技があってギターのね、それをやっぱフィーチャーして、有名になってる人たちがいっぱいいて、このエクストリームっていうヌーノベッテンコートっていうギタリスト、ヌーノベッテンコート、ヌーノベッテンコート、分かりづらいんだけど、まあその人ね、今スーパーギタリストの一人だと思います。おお、そのヌードベッテンコ、ヌーノベッテンコ、ヌーノベッテンコさん、はい、おお、の所属されているバンドってことですね。エクストリーム、はい。じゃあそのエクストリームの曲聞いてもらいます。はい、デカダンスダンス。渋いねー。You're back.
というわけで今夜はスーパーギタリスト特集をお届けしましょう。はい、メタルの醍醐味といっては過言ではありません。流行り気にする人たちですね、ピックアップして、楽しみにしてください。それではお知らせを挟んですぐです。お楽しみに。ヘッドバンガーズクラブ、ここでスーパーギターショップビッグボス名古屋からのお知らせです。ビッグボス名古屋ではギター&ベース各種を豊富に取り揃えています。初心者の方からプロ志向の方まで、名古屋大須赤門交差点東側、皆様のご来店お待ちしております。ヘッドバンガーズクラブ、ここからはメタル偉人伝スーパーギタリスト特集。本日はヒロミワッシュバーンさんからいただいたリクエストで、メタルといえばスーパーギタリストということなんですが、ここでディレクターさんよりメッセージが来ましたよ。では読みますね。スーパーギタリスト特集なんてやったら24時間の特番があっても語りきれません。なので今日のために用意した番組特製スーパーギタリスト袋からピックアップして紹介してくださいとくれいただきました。さてさて丹下さん、はい、このスタジオの中にも入ってきております、はい、スーパーギタリスト袋ガサガサスーパーギタリスト袋、これ、はい、どこの袋でしょうか。これそうですね、なんかちょっと美味しそうな感じしますけどね。これグリーンの袋ですね。ねえ、いや本当魅惑的ですけれども、そして手書きでスーパーギタリストと書いてありますよ。ねえ、いや手作りハンドメイド感満載ですよ ね、はい、手作りですね。では早速弾いていきましょうか。はい、ドラムロール。何が出るかな。じゃんじゃじゃん、マイケル・シェンカー出ました。マイケル・シェンカー誰1955年1月10日生まれの58歳、ドイツ出身のハードロックギタリスト、スコーピオンズ、UFO、マイケル・シェンカーグループで活躍。ギブソンのフライング V を愛用。ライブではギターをよく壊しスタッフ泣かせであったと、こちら情報をいただいておりますが、このマイケル・シェンカーさん一体どんな人なんですか。まあ、その前にちょっとこれ訂正しましょう。あら、UFO じゃない、 UFO ってことで、ね、言われております。 UFO ですか。はい、いやもう本当にまだやっぱり B 級ですね私本当に。まあ、でもこれが勉強ですね。いやそうですね、はい、こうやって一つずつ覚えていかないとね。はい、UFO ですよ、ね、覚えました。はい、この、ね、ドイツ人のギタリスト、ほうほうほう、マイケル・シェンカーっていうのは、うん、早弾きもしますけども、はい、ね、ものすごいもうこう目にも止まらぬ早弾きっていうよりは、うんうん、まあ、まあまあ早いみたいな、まあまあ早い、アンド、そしてすごいのは、はい、メロディーですね。ギターのメロディーのセンスがすごく日本人に合う、日本人のこの琴線に、ね、こう触れるような、いいギターソロ、ギターのメロディーを弾くと、だから日本ではものすごく人気あって、一時期は武道館でやったりとかね、してるぐらいあの人気者でした。かなりビッグな人なんですね。丹下さんもすごい好きですっていう風に、ね、ものすごい好きです。ものすごい好きです。相当好きです。ドラマーなのになぜかマイケル・シェイカーに憧れてましたね。おお、ギタリストですもんね。だってものすごい憧れてました。お、あの初来日の時もマイケル・シェイカー MSG っていうソロプロジェクトというか、マイケル・シェイカー自身のグループもあるんですけども、おその、グループが初来日の時に見に行きました。見に行きましたか。はい、おいくつぐらいの時だったんですか。自分は16だったかな、高校1年生か中学3年生かどちらかだったと思います。見に行きました。もうこのギターにね惚れてましたね。なるほど。もう日本人のギターこのハードロック好きのギタリストみんなが憧れてて、うんうん、マイケル・シェンカーの一冊のこういう本が出たりとか、マイケル・シェンカー特集の本が出たりとか、あの偉人伝みたいな、もうまさしくまさしくそうです。それぐらいすごい人です。いやもうかなりすごい人だってことがこれでまた勉強になりました。というわけでですね、はい、これぞマイケル・シェンカーという楽曲を1曲紹介してほしいんですが、それでは聴いてもらいましょう。マイケル・シェンカーグループのロスト・ホライゾンズ。熱いね。I can see, I can see.
本日一発目お届けしたのはマイケル・シェンカーさんでした。ではでは次も早速いきましょうか。二人目のスーパーギタリスト、はい、誰かな。美味しそうな袋から引きます。そうですね、ちょっと魅惑的な袋から飛び出した。ザック・ワイルド。おお、知ってる。ザック・ワイルド。ザック・ワイルド聞いたことがありますよ私。ザック・ワイルド、これを見ると同い年ですね。お、丹下さんと同級生、同い年ということで、ではでは早速紹介 していきましょう。ザック・ワイルド、1967年1月14日生まれ、丹下さんと同じ46歳。1987年、オジー・オズボーンバンドのギタリストとしてバンドに加入。以後オジーのバンドで一番長く在籍したギタリストとして知られます。現在は自身のプロジェクトブラックレーベルソサエティで活動。ギブソン・レスポールカスタム、アンプはマーシャル、左手の握力が60近い、リンゴが潰せるほどで R と書いてありますけれども、いやなんだかちょっとツッコミどころ満載のプロフィールですね。まあ今となってはね、ギタリストよりあのプロレスラーみたいなね。そうなんですよね、今ちょっと写真入ってきてるんですけど、もう腕がものすごい太い、ムキムキですね。でも実は、はい、こんな今はこんな風貌なんですが、はいはい、昔は超美形で、お、あの超美形で、まあオジオズボンバンドの最初のギタリストってのはね、はい、ランディーローズって、これまた美形の人なんだけども、その方が亡くなっちゃった後にジェイク・イリー、ジェイク・イリーって人が入って、はい、その後に、ザック・ワイルド。ザック・ワイルド、ものすごいギターですね、この人も、早弾きもすごいですけども、はい、この人もやっぱりリフもやっぱ上手ですね。いいリフを作る人です。この人の特色というのか特徴っていうのはあるんですか、そのここがすごい。まあ、この人は、はい、ペンタトニックスケールっていうスケールを、まあ、使うというか、それしか使わない人なんですけども、それはかなりすごいものなんですか。すごいのかどうか分かりません。ただ、まあ、特徴的ではありますね。あのブルージーなギターを弾きます。早弾きとかも弾きますけど、ブルージーなギターも弾くし、この人今はね、歌も歌ってて、はい、歌もなかなかいい声で、かっこいいと思います。じゃ あ, あの歌、お歌もうまいってことで、もしかしてギターボーカルみたいなことやったりして。ギターボーカルやってます。あ、すごい。それがそのブラックレーベルサイズ。その通りです。丹下さん聞かれますか。あの大好きです。おお、これ同級生ってことなんですけれども、キャリア的には丹下さんとどうなのかな。俺たちの方が先に出た。そんなことない。一緒ぐらいだよ ね, でもね、一緒ぐらいだよね。同期、本当に同じぐらいなんですね。一緒ぐらいですね。そうなんだ。じゃあライバルと言ったらなんですけど。いや、まあ、あのザック・ワイルド大好きです。あ、なるほど。じゃあファンということで、一ファンということでですね、はい、ちょっと気になったんですけど、左手の握力60近いって、もう完全にこのムキムキの体が低減してますよね、これ、まあ、握力が強いっていうことは、やっぱりあの逆に言うと、抑えやすいということでもあるんですかね、ギターのフレットを。だからやっぱり握力のない人が弾くのと、握力強い人が弾くのでは、やっぱり音色も変わってくるんではないかと、思います。そうですね、早弾きをする上ではやっぱり握力も必要ですもんね、なるほど。というわけでですね、ザック・ワイルドさん、この人ムキムキのプロレスラーみたいですけれども、はい、早速このザック・ワイルドさんの代表曲、これぞザック・ワイルドという楽曲、1曲お願いします。それでは聴いてください。オジー・オズボーンで、ブルージー&そして、カントリーな感じもします。ママ・アイム・カミング・ホーム聴いてください。
さんがこう横に振ってこうみんなで大合唱みたいなね名曲です。おー、やっぱりおじさんたちが肩組んでピースサインで、はい、名曲です。これはおー、かなりヒットしたということですかね。大ヒット曲ですね。そうなんだ。ではではまだまだ行きましょう。次のスーパーギタリスト出てこい。はい、バンドール何が出るかな。さあ、じゃん、イングウェイ・マルムスティーン。イングウェイ・マルムスティーン。言いにくい名前ですね。言いにくいですね。ちょっとキョトンとしてしまいました。さてさて、 こちらにはかなりイケメンな写真入ってきてます。いや、楽しみですね。ご紹介していきましょう。イングウェイ・マルムスティーン、1963年6月30日生まれの50歳です。あ、50歳。この写真で見るとちょっと若く見えるんですが、ではでは情報続きいきましょうか。スウェーデンのストックホルム出身。1984年にバンドライジングフォースでデビュー。超高速ギターソロの先駆者的存在で様々な奏法を確立。愛用ギターはフェンダーストラトカスタム。指板にくぼみがあり早弾きしやすいようにされているのが特徴と書いてありますが、母さん、はい、これはね、写真はね、この写真はまだ20代の頃で、はいはい、ちゃんと顎がありますね、ここに。え、ちょっと待ってください。顎があるって今はね、顎が、ああ顎があまり言えません。顎が顎がお腹がみたいな。ああ顎がお腹がみたいな、あの年相応な感じになって、この写真はものすごくかっこいいです。あ、今もかっこいいですけど、うん、だいぶ変わりましたね。なるほど、変わったのか変わり果てたのかって感じですけれども、はい、いや、ま、それをね抜きにしてもスーパーギタリストとして紹介されてるぐらいですから、かなりすごいですよね。この人に影響されている人は相当多いでしょうね。あ、まあ、今までの、ね、マイケル・シェンカーやザック・ワイルドも、うんうんうん、みんな尊敬していると思いますけど、はい、早弾き系といえばこのインウェイ・マルムスティーンがやっぱ代表ですね。なるほど。ちょっと情報が間違ってますけども、あら、まあ、ライジング・フォースでデビューと書いてありますけども、はい、一番最初のバンドは、
スティーラーっていうバンドで、ロンキールという人と、ロサンゼルスでやってたスティーラーっていうバンドで、この人がスウェーデンですごく有名、ギタリストとして有名になったけども、やっぱり世界にアピールしたいということで、アメリカに一人で単身で行きます。一人でですか？一人で行きます。まだ10代、18だったか19だったかっていう頃に一人で行きます。高校生ですよ。でもバンドがない。まあそうですね、スウェーデン人バンドがない、うん、だからアメリカの有名なバンドに紹介してもらって入って、うん、そこでデビューしたと。そしてそこでアメリカ人はこのイングベ・マルムスティン、こんな早く弾くやつがいるのかと驚いて、そこからアルカトラスというバンドに移ると。だんだん右上がりにこういいバンドにいいバンドに移ってるんですけど、ちょっとずつ。そして、自身のバンド、ライジングフォース、イングベ・マルムスティンズライジングフォースのかな、それでデビューしたというこういう経歴ですね。おー、すごいですね。かなりね、なんと言ったらいいんでしょう、野心的というのかね、たった一人でここまでのし上がっちゃうんですもんね。スウェーデンではやっぱり若い頃から神様扱いされてたから、うんうんうん、お前もアメリカ行けよと。そしてアメリカの人たちがもうアメリカに来いよと、そういうことだったそうです。なるほど、来るべくして来たという感じだったんですね。ではですね、早速このイングウェイ・マルムスティンさんの早弾き、皆さんに体感していただくために一曲聴いてみてもらいましょう。それでは聴いてください、イングウェイ・マルムスティンのファービヨンド・ザ・サン。でお届けしてきましたメタル偉人伝スーパーギタリスト特集終了。たった3人しか特集できませんでしたね。30分ですからね。まあそうですね。いやでもそれでもかなり勉強になりましたよ。私新しい言葉いっぱい覚えました。メタルといえばやっぱりあのギターがね、うん、主になる、まあ、ジャンルだと思うので、はい、やっぱスーパーギタリスト特集ってね、うんうん、いい企画だと思います、はい、いやでも丹下さんはドラマーですから、ドラムスーパードラマー特集なんてのも楽しそうですよね。ドラムにはうるさいですよ。おっとここで火がついてまいりました、はい、ではね次回かなその次かな分かりませんが、スーパードラマー特集も楽しみにしましょう。以上スーパーギタリスト特集でした。あっという間の30分でしたね。もうエンディングです。はい、そうですね。いやかなり素晴らしいギタリストもねたくさん紹介してきたんですけれども、そういえば来週なんですけれどもアンセムのライブがありますね。はい、この間あのゲストに来てくれた柴田さんの ね、 そうですね、アンセムですね。はい、こちら7月21日日曜日名古屋 L で開催されるそうです。丹下さん行きますか？もちろんです。そして柴田さんなんかお腹見せてくれって言ってましたよね言ってましたね、なんか、ね、レアですよね。激レアです、はい、いや皆さんねアンセムのライブを見て、そして柴田さんのお腹を見て楽しみましょう、はい、そしてですね番組宛てのメッセージもお待ちしています。宛先はメタルアットマーク fma.co.jp metal@fma.co.jp までお願いします。それではそれでは皆さんお待ちかね、今夜の丹下版よろしくお願いします。今夜の丹下版は、日本のスーパーギタリスト石間秀樹さんのフラワートララビミンバンド、あー言いづらい
フラワートラベリーバンド、はいはい、フラワートラベリーバンドですね、はいはい、石間秀樹さんの、曲はですねスローリーバットシュワリーアウトレージも、ファーストアルバムでカバーしました。スローリーバットシュワリー聞いてください。ここまでのお相手はアウトレージの丹下慎也とアシスタントの林文香とネタフシでした。また来週。